どうやって各パイプを素早く地面に固定し、直角に曲げるのでしょうか。まず動画のように各パイプに切り込みを入れ、一部を切り抜いて開口を作ります。次に底部の穴をボルトに通し、ナットでしっかり固定します。その後、開いた部分を内側に折り込み、各パイプを直角に曲げます。最後に溶接すれば完成です。さらに3本の各パイプを3軸で接続する場合、同じ方法で強度を高めることができます。垂直方向の2本に斜めの切り込みを入れ、直角に合わせて接続します。ハンマーで叩いて密着させ、最後に溶接すれば作業完了です。この3軸構造は非常に強固で、